こんにちは、スタイリストの大山俊です。今回の動画なんですが、白 T と黒 T、 大人に似合うのはどっちというテーマでお届けをしたいなと思っています。実はこのテーマなんですけども、同じくファッションジャンルの YouTube チャンネルであるサファリさんですね、こちらの方でこのテーマについて語られていたんですが、非常に興味深いなと思いましたし、多くの方がこのテーマきっとですね関心があるのかなと思ったので、今回は僕の視点で白 T と黒 T、 どちらが大人に似合いやすいのかしっかりと解説をしたいなと思っています。実際に今回は私物も持ってきました。それぞれ僕は好きで愛用してたりするんですが、それぞれ特徴が全く異なるんですね。無地の T シャツなんですが、爽やかに見えるホワイト T シャツ、どちらかというとこっちの白 T の方が多くの男性にとっては馴染み深いと思いますし、一度は着たことがあるようなベーシックなアイテムなのかなと思います。僕の動画の中でも結構白 T が出てくることが多いかなと思うんですよね。一方で黒 T というのは、正直ですね着てる方はそこまで多くはないかなと思います。白に比べるとベーシックなブラックではあるんですが、T シャツで使うという方はそこまで多くない印象かなと思います。ブラックにはブラックなりのですね、シャープで他の人との差別化ができるというメリットはあるんですが、どう使いこなせばいいのか、なかなか分かりづらいかなと思うんですね。僕もどちらかというと白 T の方をよく着ていたんですが、最近はじわりじわりと黒 T が増えてきたんですね。ですので今回はこの2つ実際に着用しながら、どういった違いがあるのか、極論ですね、僕なりの結論としてどちらの方が大人世代に使いやすいのか、このあたりまでしっかりと解説をしたいなと思っていますので、ぜひ最後までお楽しみいただければなと思っています。こちらチャンネルでは大人男性に向けてメンズファッションの基本ですね、なるべくわかりやすく解説をしてますので、よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。それでは早速行ってみましょう。はい、ということでここからですね、白 T と黒 T 実際に着ながら、それぞれのメリットとデメリット、どのように着回していけばいいのか、このあたりまでしっかりめに解説をしていきたいなと思ってるんですが、まずはですね白 T から行ってみたいと思います。僕が今着てる白 T はですね、ユナイテッドアローズのポンチ T シャツですね。僕もいろいろと白 T 持ってるんですが、その中で最も大人に似合うですね、上品な白 T だと思うのが、まさにこちらの T シャツかなと思っています。サイズ感は少しゆとりがあって、袖丈が長かったりだとか、身幅にゆとりがあったりするんですけども、着丈はそんなに長すぎないというような、今のトレンド感あふれるようなサイズ感になっています。素材は適度に厚みがあって透けないのと、表面にですね、光沢感があるので、大人っぽく上品に見えるのがこちらの T シャツの特徴なんですけども、白 T ってやっぱりメリットというのは、ベーシックでシンプルで使い勝手がいいというところですね。もう長い目で見ても白 T って名作中の名作で、僕ら世代だったら吉田栄作さんだとかジェームス・ディーンだとか白洲二郎だとか、そういったイメージがあるような、白 T っていうのは大人の男のど真ん中直球勝負の一枚なのかなと思っています。着るだけで一定のコーディネートが完成しやすいので、白 T 着て例えば今履いてるようなブラック系のイージーパンツを履けば、大人のベーシックなスタイリングが簡単に組めてしまいますし、一定の方に似合うのがまさにですね白 T の良さなのかなと思っています。一方でそんな白 T にもデメリットが存在するんですね。というのも白 T ってめちゃくちゃシンプルなアイテムなので、どうしてもですねおしゃれに見えづらかったりするんですね。これはどのようなベーシックなアイテムにも言えるんですが、見え方が単調になってしまって、それがおしゃれかどうかが判別がつかないぐらいですね周囲と溶け込んでしまうというところ、そこがですね最大のネックになってくるかなと思います。特に白 T でもジャストサイズのものだったりすると、普段の下着で着ている白 T なのかおしゃれで着ている白 T なのか、ここも判別がつかないというところでちょっと難しさを感じてしまうんですよね。ですので白 T を着る際にはある程度サイズ感を今っぽくするだとか、下着の T シャツにはないような上品な質感のものですね、こういったものを選ぶことがすごく重要で、今僕が着ているようなサイズ感少し緩めにしてあったりだとか、表面に微光沢があるような白 T を着てもらった方が僕はバランスがいいんじゃないのかなと思っています。もちろんですね定番のユニクロ U のエアリズムコットンオーバーサイズクルーネック T シャツ、これもある程度条件が揃っていて、サイズ感ゆったりめで、なおかつ素材の質感もやや光沢感があって使いやすいので、こちらから入ってもらうのもいいかなと思うんですが、白 T を選ぶのであればトレンド感ですね、サイズ感だとか細かなデザインに関しては今の空気感を取り入れた方が断然人との違いが出しやすいかなと思うので、ここを注意をしておけば失敗がないのかなと思っています。で、白 T に合う着こなしなんですが、白 T とブラックのパンツ、これは OK、
白 T とブルーデニムというのは、まあ結構ですね、難易度が高くて、僕ら世代だとやっぱり吉田栄作スタイルというですね、印象があるんですが、白 T もブルーデニムもどちらもカジュアルなアイテムなので、ちょっと着こなしが幼く見えるかなとか、大人っぽさが漂わないかなというところがあるので、個人的にはもう鉄板ですが、ブラックのパンツ、もしくはデニムにするんだったら、こちらのようなデニムスラックスですね。センタープレスが入っていて、色は濃い色で、なるべく色落ちしてないような、このようなデニム系のアイテムであれば割と相性がいいかなと思います。上下でカジュアルに振りすぎない方がバランスが取りやすいので、そこさえ注意をしていただければ白 T は活躍してくれるのかなと思います。あともう一つですね、白 T の活用方法として僕はですね、単体で着るよりもこの上にですね、重ね着をするという方法が、まあ一番ハマりがいいんじゃないのかなと思っています。白 T 自体はシンプルなので、重ね着をすることでちょっと覗かせてあげる。そうすることで白 T の持っている清潔感だとか、パッと明るいイメージだとか、そういったものをですね、うまく取り入れることができるので、例えばこの上にこんな感じでシャツを羽織ってみるのもいいと思いますね。ブルーだとか、あとはストライプ系のシャツを羽織るのもいいと思いますし、あとはジャケットを上に羽織るのもいいと思います。このように重ね着の際に抜群に活躍してくれるのが白 T の存在かなと思うので、まあ、ぜひ皆さんも1枚で着るなら少しゆとりのあるサイズを選ぶことで退屈に見えないような工夫をしていただきたいですし、夏以外の季節は重ね着のベースとして白 T をうまく活用していただけるとすごくバランスがいいので、ぜひ試していただきたいなと思っています。はい、続いてブラックの T シャツを着てみましたが、いかがでしょうか。なかなかですね、印象が変わるんじゃないのかなと思います。どちらも同じく無地の T シャツなんですが、爽やかに見えるのがホワイト、ブラックはですね、シャープで引き締まるような印象なので、まあ、個人的にはどちらもですね、メリットがあるのかなと思います。白には見慣れた安心感がありますが、ブラックもベーシックなカラーではあるので、安心感は一定あるんですけども、だけども T シャツとしてそんなに使う方は多くはないので、ちょっとしたいつもとの違いを楽しめるというですね、そういったワクワク感みたいなところがあるので、個人的にはこの黒 T にもかなりメリットがあるんじゃないのかなと思います。あとは色の特徴として、ホワイトとブラックだと同じサイズであってもブラックの方がキュッとですね、締まって見えるんですね。ホワイトの方が膨張して見えるので、このあたりの違いもあるかなと思います。僕が今着てるのは今季ですね、 H Beauty & Youth で購入をしたオリジナルのブラックの T シャツなんですが、まあ実際ですね、先ほどのユナイテッドアローズの白 T よりも袖丈はちょっと短めで、身幅のバランスは大体同じぐらいなんですが、着丈もちょい短いぐらいなんで、まあちょっと明確な全く同じサイズというわけではないんですが、まあより引き締まって見えるのは黒 T なのかなと思っています。ちなみに僕は黒 T ってそんなに多くは持っていなかったんですが、それはなぜなのかというと、僕自身ですね、ブラック系のパンツを履くことが圧倒的に多いので、まあそれに対して上半身もブラックにしてしまうと、オールブラックになってしまいますよね。これはこれで結構かっこよかったりするんですよ。だけども他人から見た時にめちゃくちゃ暑苦しく見えるんですね。まあ実際そのような着こなしで外に出た時に、奥さんからですね、ちょっとそれ暑苦しくないって言われたこともあって、確かにおっしゃる通りだなと思って着替えたわけなんですけども、まあスタイルとしてはすごくいいんですが、ちょっと重たいので、黒パン愛好家としては黒 T はちょっと着づらさはあったんですが、ここ最近ですね、僕はボトムス、まあ、このようなホワイト系のパンツを履くことが増えたんですね。そうなると上半身ブラック持ってきても白パンのおかげでちゃんとですね、暑苦しく見えないようなバランスが作れるんですね。先ほどは白 T に対してブラックのパンツだったんですが、今度は逆ですね。黒を上に持ってきて白を下に持ってきたみたいな感じなんですが、これまた結構コーディネートとしてはしやすいですし、新鮮さもあるので個人的にはすごく気に入ってるんですね。改めてブラックのメリットをお伝えしますと、まずは白 T が圧倒的に多い中で人との差別化がしやすいというところ、あとは色の特徴として白に比べるとシャープにスッキリと見えるというところがあるので、着痩せ効果があったりだとかスタイルアップ効果があったりするので、そのあたりは結構大人の男性にとっては嬉しいポイントなのかなと思っています。一方でデメリットとして挙げられるのが、いつもですね、僕のチャンネルの中でもゴリ押ししている黒パンが使えないこと、あとは重ね着ですよね。個人的には白 T の方が
重ね着はしやすいかなと思うんですが、ブラック T シャツの方が重ね着のバリエーションがそんなに出せないというところですね。例えばちょっとやぼったく見えがちなオリーブのアウターの内側に入れるだとか、まあそんな形だと結構バランスが良かったりするんですが、やはり重ね着は圧倒的に白 T の方がしやすいので、上に何かを重ねていきたいのであれば、僕は白 T ベースの方が明らかに使いやすいかなと思います。このような特徴の違いはベースとしてあるのかなと思います。ちなみに黒 T に合うようなボトムスは、今履いてるようなホワイトだとかオフホワイトだとか、あとはグレー系もすごく相性がいいです。ミディアムグレーのパンツとこのようなブラック T シャツは、もう間違いなくモノトーンの着こなしでめちゃくちゃシャープでかっこいいので、まあこのような着こなしにも合うと思いますし、あとは白パンにも合うようなデニムスラックスももちろん相性がいいです。そういった点ではコーディネートの幅も結構広かったりするので、白 T と比べても全く遜色はないかなと思います。このような黒 T の特徴ですね、皆さんにお伝えした上で最後結論まとめていきたいなと思っています。いやー、いかがでしたでしょうか。皆さん、今回は白 T と黒 T どっちが大人に似合うのかというテーマでお話をさせていただきました。ここからが肝心の結論です。僕のチャンネルの中で大人の皆さんに今年おすすめしたいのはどちらなのか、もうこれはですね、曖昧なことを言わないでバシッと個人的な見解でお伝えしたいなと思ってるんですが、この中で僕が今年おすすめしたいのはこちらです。ブラック T シャツですね。まあこれなぜいいのかというと、まあ先ほどポイントいくつかお伝えしましたが、人との違いが明確になるのと、着るだけでシャープに見えるというところですね。特に僕たち大人世代はスタイルがですね、10代、20代の子と比べて変わってきているので、そんな時に着ただけで体型補正効果がある黒 T っていうのは、まあ大人世代にとってすごく味方になってくれるような存在かなと思います。一方で白 T はベーシックで今も変わらず皆さんにお勧めしたいアイテムではあるんですが、やっぱりですね、着る人の素材に大きく左右されるという特徴があるんですね。まあ先ほどもお伝えした通り、かつての吉田栄作さんだとか、白洲二郎さんですとか、ジェームズ・ディーンさんですとか、まあ、そのような見た目に圧倒的な優位性がある方が着るのであれば、素材の良さをですね、存分に引き出してくれる白 T がすごく似合うんですが、なかなかそうもいかないんですよね。白 T を着ても下着に見えてしまったりだとか、なんか物足りないなって感じることも少なくないので、まあそんな時には黒 T を着てもらうと結構着こなしが引き締まるし、新鮮な気分にもさせてくれるかなと思うので、まあ、ぜひですね、白 T に物足りなさを感じている、これは僕自身もそうなんですが、皆さんにはこのような黒 T もトライをしていただきたいなと思います。白パン合わせてもらうのもいいですし、グレー系のパンツにも合います。あとはオリーブ系のパンツなんかにも合うんですよね。結構幅広くあったりするので、まあ、ぜひ皆さんもですね、今年の夏は黒 T を着ながら着こなしの幅を広げていただければなと思っています。これからもこちらのチャンネルでは大人男性に向けてメンズファッションの基本、なるべくわかりやすく解説をしたいなと思ってるんですが、普段の動画の中ではなかなかお伝えできないようなセレクトショップのオリジナルからドメスティックブランド、専門ブランドの知識なんかは、僕がもう一つ運営してます YouTube のメンバーシップチャンネルの方で詳しめに解説をしています。週に2本のオリジナルの動画ですね、だいたい1本あたりですね30分ぐらいでお届けしてるんですが、それに加えて週末ですね、ライブ配信もやっています。普段の動画では一方的に僕が情報を出すばっかりなんですけども、ライブ配信では皆さんからいただいたご質問にその場でお答えするような形でワイワイと楽しんでやっていますので、気になる方はですね、こちらの動画の下の概要欄からチェックをしていただきたいなと思っています。また普段ゆっくりとですね、動画を見る時間がない方のためにオンラインサロンというものもやっています。こちらの方では文章と写真ベースでおすすめのアイテムをですね、皆さんに最速でお伝えをしています。僕も毎日投稿していますし、僕以外のですね、スタイリストですとか専門家の方も記事を書いてくれています。また、参加者の皆さんも気軽に記事をアップすることができるので、おしゃれが好きな男性が集まって、ワイワイ楽しめるようなコミュニティになってますので、気になる方はこちらも動画の下の概要欄からチェックをしていただきたいなと思っています。以上、スタイリストの大山俊でした。また次回の動画もお楽しみに。